見てんですよね、鳴き声聞いて。そうですね。おお、乗った乗った。ウサギがカラスに追われてます。そうですね。抗議しようとしたんですよね。かね。気を食ったんですかね。ちょっとわかんないですけどね。また反応しうん。うん。